枯れ森で見かける赤いマンドレイク。単体に混乱を付与してくるのみで、4層雑魚にしては物足りない。4では物理攻撃で倒してしまうと死亡時に麻痺を撒き散らす。ラックが高く5人麻痺させられることもザラなので、倒す順番に気を配るか演術で倒そう。新1では混乱の叫びが全体化し強化。とはいえ弱点をつきやすく脆いので身構えているうちに倒せる。保険で防音弾もあれば安心。こいつが落とす。変死払いネオ。5個納品するクエストがあるが、ドロップ率が 15% と低く、集めるのに苦労する。カースメーカーがいないなら売らずに取っておこう。そしてクロスでは混乱に加えて頭封じも付与する。災いの叫びを習得。